大正12年12月に完成して以来、60年の間、熊本市民に親しまれてきた熊本市役所本館。ギリシャ風の様式を取り入れ、当時としてはモダンな建物であったこの市役所も、ここ数年老朽化が目立っています。また、市の拡大する行政事務や多様化してきた市民サービスなどの面でも、別館を含めた市庁舎の規模自体がもはや手狭であり、市民の窓口として不十分な建物となってきた。そこで昭和47年、市庁舎建設準備室が発足し、新しい市庁舎の建設が企画された。新市庁舎の建設に向かって企画からおよそ7年、いよいよ設計が完了し、昭和54年4月9日厳かに起工式が行われた。式には星子市長をはじめ工事関係者および来賓の県知事ら150名が出席し、市長は市民に親しみやすい開かれた庁舎と市のシンボルである熊本城との調和に最大の配慮を払ったと挨拶し、一同工事の安全と進行の無事を祈った。起工式から一月、解体の準備も整い、5月9日、いよいよ旧別館の取り壊しが開始された。解体工事に際しては、市街地に位置しているため、第三者に対する事故、そして近隣への振動や騒音には、できる限りの対策が講じられた。周囲に巡らされた防音パネルの中で作業が進んでいる。ところで、新市庁舎は旧別館の跡地を中心にした地上15階の本館、つまり行政棟と旧本館側に地上6階の議会棟の2つの建物が建設される。これまでの入り組んだ横型の旧市庁舎に比べると、新しい市庁舎は機能を集約した縦型の形式となり、中堅にも広いスペースが確保されることになる。8月に入り、旧別館に続いて旧本館の解体工事も始まった。旧市庁舎の各階の床は薄い。そのため作業は外部の地上から行わなければならない。最新鋭の破砕機ニブラーがコンクリートを突き砕き、鉄筋を食いちぎり、数トンの壁を引き倒している。旧本館の解体が進む中で、解体の終了した旧別館跡地では、行政棟となる新本館の地下の連続的工事がすでに始まっています。熊本の町は地下水が豊富である。しかし、高層建築の行政棟の建設には強固な基礎を築かなければならない。地下水を止め、土砂の崩壊を防いで、安全に基礎工事を行うために、この工事は重要なのである。
重視の小さい粘土質の溶解液ベントナイト液を流し込み、掘削口の崩れを食い止めながら掘削機は地下19メートルの深さまで掘っている。掘られた溝には幅60センチメートルの鉄筋のカゴが埋設され、コンクリートが打たれる。つまりこの工事は本館の周囲の地中に幅60センチメートル、深さ19メートルの鉄筋コンクリートの連続した壁を打設する作業なのである。コンクリート打ちが済んだブロックごとに検査が行われ、一つ一つ工事期日や責任者を書いた表示板の写真が撮られていく。9月、地下連続壁の工事が終了すると杭打ちの作業である。杭掘削の枠となるケーシングのパイプがまず打ち込まれて、直径 1.2 メートルから2メートル、深さ27メートルから32メートルの穴が掘削された。これまで熊本市内の高層ビルの杭はせいぜい地下およそ20メートルの深さである。だが今回の工事では砂礫層からさらに溶岩流に達するおよそ30メートルまで杭が打ち込まれた。一本一本深さが計測されると、一体の長さが12メートルの鉄筋枠がジョイントされながら吊り下ろされている。ここでも厳しいチェックが行われる。掘削に際しては地下およそ20メートル付近に点在していた安山岩の岩石で難航したこともある。しかし合計255本のベノト杭が地中深くしっかりと打ち込まれたのである。杭の採火試験の準備が行われている。採火試験、打ち込まれた杭に荷重をかけて荷重の採火状態から杭の変化の状態をチェックするテストである。工事による振動音なども一時制限し、段階を経ながら24時間かけて設計体力の3倍の採火を行っている。11月の冷たい雨の中、行政棟の杭の採火試験は無事に終了した。12月10日、掘削工事が開始された。本体工事の足場になる乗り入れ鋼台用の H 型鋼の支柱も打ち込まれ、掘削が進んでいく。一方、連続壁を支持するアースアンカーの設置作業も進んでいる。これは連続壁に穴をうがち、PC 鋼線と呼ばれる特殊なワイヤーを張って、その反力で連続壁を支える仕組みである。このアースアンカーには油圧のジャッキを用いてワンセットおよそ100トンもの力がかけられている。こうして着工の年、昭和54年は過ぎていき、掘削工事がさらに進んでいった。地中のわずかな温度も
湯気を立ち上らせる雪降る中、作業は休みなく続いている。これはアースアンカー取り付けのための連続壁の表面処理工事である。アースアンカーは上部から順におよそ3メートルごとに3段にわたって打ち込まれる。地下7、8メートルの深さに現れた坪井川、旧河川の川底の地層。掘削も進み、露呈してきたベノト杭の頭部をコンクリートブレーカーが所定の長さに切り揃えている。アースアンカーの工事も最後の3段目の作業に入り、ボーリングマシーンが連続的に穴を開けている。2月末、深さ12メートル60センチの行政棟の掘削工事はほぼ完了した。この掘削総量4万立方メートル。これは11トン大型トラックでおよそ8000台分に当たる。さて、いよいよこれから躯体工事の始まりである。地中に埋設されて基礎となる地中梁の鉄筋が組み立てられている。梁の高さは 2.5 メートル。太い鉄筋が一本一本圧接作業によって接続されて正確に組み立てられている。これは躯体の柱を支える基礎となる部分である。無災害の記録が続き、桜の季節を迎える。この頃、機械部分のコンクリート打ちが始まり、まず設備機械が設置されるために、天井の高い地下2階には特別の足場が組まれた。鉄筋が配置されて型枠が組まれ、コンクリート打ちが進む。地下部分のコンクリート挫折が終わりに近づいた時期、タワークレーンが組み立てられている。5月29日、鉄骨を積んだトラックの第1便が到着した。いよいよ鉄骨の組み立て開始である。タワークレーンが重さ6トンの鉄骨を積み下ろしていく。この鉄骨の特徴は、厚い鋼板を工場で加工し溶接して組み立てられたところにある。搬入された鉄骨は現場の人々によってさらにチェックされている。最初の第1級の前に工事関係者が集まり、鉄骨工事の安全を祈願する立柱式である。いよいよ地上に次々と鉄骨が組み立てられている。7月1日、全国安全衛生週間の初日にちなんで、作業所では所轄の労働基準監督署の所長をはじめ、施主及び工事作業員全員が一堂に集まり、安全大会が行われた。また安全意識の向上を図るために安全標語のコンクールが開かれ、
その表彰式もこの日行われ、そして大会の最後はゼロ災害の3勝で締めくくられた。安全大会を境に季節して現場は最盛期に入る。行政棟の現場は65メートルの45メートルという大きさになるため、4階の工事までは A、B、C、D と4つの工区に分けられる。4つの工区の作業がそれぞれ鉄骨組み立て、鉄筋組み、型枠組み立て、そしてコンクリート挫折というサイクルで進んでいる。次第に鉄骨が組み上がり、仮囲いの上へと建物の姿が現れている。床に敷かれるデッキプレートも搬入され、1階から2階、2階から3階へと鉄骨が組み立てられている。8月、日の国祭りの頃、AB 工区では6階の組み立てに取り掛かっている。一方、議会棟の工事は掘削が終了し、基礎工事が進行していた。鉄骨の組み立てにおいては、柱と一部の梁の接合に現地溶接工法が取り入れられた。これは特別に選ばれた溶接工によって行われる。そして溶接終了後は、さらに超音波単焦試験が全箇所にわたって行われ、厳しいチェックがなされる。行政棟の外壁にはこの PC 板が使われる。PC 板、つまりプレキャストコンクリートパネル。これはあらかじめ工場でタイルを打ち込んだコンクリート製の外壁板である。ところで行政棟の建設の工事スケジュールは、地階を1節、1、2階を2節とし、屋上部まで7節に区切って1節ごとにまとめて作業が進められている。この時期、AB 工区ではすでに7階、8階、9階部の4節目の工事が行われている。機械棟では基礎となる地中のコンクリート打ちが完了し、掘削した土を戻す畝戻しの作業が進んでいる。行政棟の CD 工区では4階屋上のコンクリート打ちが始まる。この部分は最終的に庭園が作られるところである。組み立ての終了した階では、内部の仕上げ工事に先立って耐火被覆の工事が始まっている。石膏、セメント、そして熱加工した雲母からなる顔面モルタルが柱や梁に吹き付けられている。
11月、鉄骨組み立ては5節目、10回、11回、12回へと進んでいる。議会棟の方も鉄骨の組み立てが完了し、鉄筋巻きの作業が行われ、一部ではコンクリート打ちの型枠も組み立てられている。12月、15回、6節目の工事に入る。鉄骨の接続には高張力の TC ボルトが使われている。このボルトの特徴は、ボルトの先端のチップが切れることで、所定の締め付け強度が機械的に確認できることである。これによって締め付け強度のばらつきがなくなり、鉄骨の強固な接続が行えるのである。昭和55年の建設工事はほぼスケジュール通り進み、いよいよ完成の年56年を迎えようとしている。昭和56年1月8日早朝、厳しい寒さの中、工事関係者が藤崎八幡宮に参拝し、安全祈願祭が行われた。上層階へと次第に PC 板が取り付けられている。PC 板は例えば関東大震災以上の地震が起きてもパネルが脱落しない強度のファスナーで固定されているのである。これはバルコニーの PC 板である。今回の工事ではバルコニーに PC 板を取り付けることによって工事用の足場をなくすことができる。これは作業の安全と能率の面で少なからず効果を上げる。最後の7節目、屋上の鉄骨組み立ての工事が進む。1月末、屋上の鉄骨組み立てが終了した。金峰山から眺めた熊本市内。ひときわ高く新しい市庁舎はその姿を冬空に覗かせている。議会棟では5階の床のコンクリート打ちが行われている。鉄骨組み立てが終了した行政棟では、これからは内部の仕上げ工事が本格化する。サッシがはまり、間仕切りの取り付けが行われている。ダクトの取り付けなど配管工事もスケジュールに従って手際よく進められている。間仕切りにも両面それぞれ厚さ25ミリの耐火被覆が施されている。天井の配管工事が済むとボードの取り付けのための下地が組まれる。下地が組まれた部分にはボードが取り付けられ、さらに二重にボードが貼られ仕上げられている。5月、内部仕上げは天井工事もほとんど終了して電気関係の工事に取り掛かり始めた。6月、議会棟の屋根の工事が始まる。この議会棟の屋根も錆に強い
耐候性鋼板が使われた。屋根や駐車場にはアスファルト防水が施されている。地下1階駐車場の防水工事である。7月、1階玄関のエントランスホールでは床のタイル張りの工事が行われている。庁舎を飾る壁画について、熊本という基本テーマに基づき、それぞれの関係者が集まり、何回となく検討会が行われた。4回、庭園の造園作業も始まる。8月、議会棟の屋根が仕上がり、和風様式のその独特な姿が現れた。庭やアプローチの外交工事も忙しくなっている。議会棟周辺には熊本城との調和を図って石が積まれている。いよいよ新しい庁舎の工事は最終段階に入った。まだ夏の名残残り9月15日、恒例の藤崎宮秋の大祭が華やかに繰り広げられている。この頃、三船の工場では坂本善三氏の作品「炎」の制作が竹縄である。今回新しい庁舎には熊本をテーマにした在遊の作家7人の壁画が飾られる。外観をはじめ熊本の伝統と文化を重視した新しい庁舎にこれらの作品が一層の趣を添えることになる。10月、外交工事も終わりに近づい、着工以来2年半、31ヶ月の長期にわたる熊本市新市庁舎の建設工事も完成間近である。15階には最新の空調機械が設置された。地下2階の空調機械室、ここで全館の空調が集中管理される。地下2階にはまた湯変電施設も備え付けられている。坂本善三氏の作品も運び込まれ、慎重に取り付けられている。一方、地下の食堂部分では作品「熊本の祭り」の坂田則夫氏も取り付け前の調整を行っている。生田義弘氏の加工壁、断続しつつどこまでも水平に伸びていくイメージを負ったという。三浦洋一氏の城、群青の空にそびえる熊本城の構築美が表現されている。村上賢秀氏の森の歌、森の持つ尽きることのない生命力とその市場がモチーフという岡近末氏の訓風、木々にさまざまな表情を与えている風の姿を表したものである。坂田則夫氏の熊本の祭り、夏祭りの力強さと爽やかな色彩が楽しく伝わってくる。中根博氏の干潟、大理石でおこしき海岸の干潟の美しさを表現している。坂本善三氏の連隊、視聴者と市民の一体感をイメージしたものという。炎、この作品の造形は左隅から始まり
次々と連なって右隅で終わっている。各階フロアの内装もすべて完了した。市議会議場、傍聴席も従来の85席から120席に増え、より多くの市民が傍聴できるようになった。10月29日、閉鎖式が行われた。地上15階、62メートルの近代的な高層ビル。熊本新市庁舎は、機能性だけの武に乾燥な公共建築物のイメージを大きく打ち破り、思い切って地方の文化を取り入れた全国に誇りうる建物と言ってよい。建設設計のテーマの一つであった熊本城との調和も見事になった。昭和54年度に4月に着工いたし熊本市新庁舎11月4日午前9時半、星子市長をはじめ代表者によってテープカットが行われ、引き続き市会議員、国会議員、各種団体の代表および市民代表およそ4700人が出席して盛大に落成式が行われた。開かれた市庁舎を目指し、熊本の伝統と文化を最大限に生かして企画設計された新市庁舎。着工から竣工まで建設工事に携わった実動延べ人員数およそ14万人、そして実動延べ時間はおよそ111万時間であった。